水であんなに薄めたのに気づいてないなんて、相当酔っ払ってるみたいだな。バーテンダー、もう一杯。ん？待って、どうして君たちが？悪かったわ。さっきまでキャッツテールに行ってて、そこで少し飲みすぎたみたい。ああ、一人でお酒を飲むのは寂しいしな。オイラたちと話せば気分も明るくなるはずだぞ。確かに一人でお酒を飲んでいたわ。モンドにいるとどの酒場に行っても歓迎されないのよ。今日はせっかく気分が良くて、だからお酒を飲もうと思ったのに、また人に後ろ指を刺されて。君はどうやってそんなにたくさんの友人を作ったの？人が君のことを話すとき、その言葉にはいつも憧れが見えて、みんな微笑んでいるわ。なのに私の名前を聞いただけでみんな。ローレンス家に生まれたのはエウルアの意志とは関係ないだろ。それにオイラたちはそんなこと気にしてないぞ。オイラたちの知ってるエウルアはすっごくいいやつだからな。ただエウルアって素直じゃないっていうか、いつも人を恨んでるふりをして優しい一面を隠すんだよな。ちょっと、誰がフリをしているですって？本当かしら。酔っ払っていても、そんな日が来るなんて想像できないわ。ずっとずっと、私がセピロス騎士団に入ってからも、みんなは。あの金融野郎もそんなこと言ってたよな。エウルア、お前は自分のやり方で進めばいいんだ。進み続けるんだ。いつかみんなが抱いているローレンス家のイメージをお前が変えてやろうぜ。ええ、ありがとう。私話はここまでにしましょう。今日は帰るわ。大丈夫よ。今は他のことを考えていられないのに。さっきの話はしっかりと覚えておかなくちゃ。帰ってすぐ紙に書かないと。酔ってるエウルアっていつもより素直になるんだな。でもあのエウルアの決め台詞を聞けなかったのはなんだか物足りない感じがするけど。ああ、あいつの酔いが覚めた後、この間のことは全部忘れなさいとか言ってこないよな。
Serving dim sum with my finger on the trigger. Don't fuck with me, cause I'm a crazy ass nigga.